はい、What's up? 哲也です。今日は国民民主公認撤回、百田尚樹&有本香里酷評、生活保護の不正受給かというテーマでお話します。来る4月28日に迫った東京15区の補欠選挙に関して、このところいろんな動きがあるんですけどね、その中でもちょっとね物議を醸しているのが例の国民民主党の候補者に関する出馬辞退騒動なんですよね。この問題はあまり大きなニュースにはなっていないようなんですけど、これからの政治や選挙の在り方に関して重要な論点が含まれているようなので、今日はちょっと取り上げてみたいと思うんですよ。まず日刊スポーツの記事を紹介することから始めたいと思います。2月25日付の日刊スポーツですね。国民民主代表、法令に抵触する恐れ、高橋真理氏の東京15区補選出馬断念投稿を受け X で言及というタイトルです。国民民主党の玉木雄一郎代表は2月25日、4月の衆院東京15区補選に擁立を発表していた東京15区の公認候補予定者で元フリーアナウンサー高橋真理氏27歳が党側から立候補断念を迫られたと X、 旧ツイッターで表明したことについてコメントした。東京15区の我が党の公認候補予定者に関し、法令に抵触する恐れのある事実が明らかになりましたので、明日2月26日ですね、10時半から選対責任者が会見を開き説明しますと投稿ということなんですね。まあどうでもいいことなんですけど、 X 旧ツイッター投稿で、まあ、表明というかね、そういうのはいかにも現代的ですよね。昔ならね、記者に個別に連絡して、こんな記者会見やりますから来てくださいねみたいな話だったと思うんですけどね、まあ今は便利というか軽いというのかね、候補者が X で出馬断念を迫られた経緯を涙の動画で投稿してですね、政党党首がそれに X で答えると、そして記者会見を呼びかけるというね、まあそういう時代になりましたね。続きを読みます。高橋氏が党から立候補断念を迫られた理由として、理由はラウンジで働いていた過去があるからですと主張したことについては、なお国民民主党はラウンジに勤務していたことで出馬辞退を求めるようなことはありません、ご心配とご迷惑をおかけして申し訳ありませんと否定した。高橋氏は東京15区補選の国民の公認候補として今月8日に出馬表明会見を開いたばかり、同11日の党大会でも党員やサポーターにお披露目されていたということですね。まあここまでやった人が辞退するっていうのはね、まあ、普通はあまり起きないことですよね。これ言ってみれば、まあ、結婚に例えるのもあれですけど、結婚披露宴までしたのにね、その後結局入籍は断念しましたみたいな話じゃないですかね。まあ本人も喜んでね、いろんな抱負なんかを有権者の前で、つまり支持者の前でね、多分いろいろ話したと思うんですよ。その後に辞退しろって言われたら、やっぱりね本人としてはってことになるんだと思うんですけれども、理由が問題ですよね。高橋氏はこの日 X に国民民主党から立候補断念しろと言われ、涙を飲んで引き下がることにいたしました、理由はラウンジで働いていた過去があるからですと投稿したと。現在は当該投稿は削除ということになってますね。ただね、ケストフェールの現象が起きてるんですよね。皆さんご存知ですか、ケストフェール現象って。そう、ドクターケストフェールが発見した現象、ネット上の現象ではなくてですねX などの SNS への投稿者が、まあこれはまずいなと自分で思ってね、自らの動画やコメントなどを削除するとね、他の多くのネットユーザーが、まあ、スクショやコピーしてね、かえって次々と拡散していくということなんですよね。そういう現象のことをケストフェール、つまりケスト増えるね、ケストかえって増えてしまうという現象のことなんですよ、ね、まあどうでもいいですけど、高橋さんの投稿した動画も、まあ、このように拡散されたわけですね。高橋さんご自身が投稿した動画ではですね、まあ、ご本人がこう語っていますよ。一時期生活保護を受け、お金に困ってた時期があります。その時期にラウンジというお店で一生懸命働きましたとね。ラウンジというお店ってどういう意味なんだ、店の名前がラウンジだったってこと、違うよね、ラウンジで働いたってことですよね、
はい、ラウンジって何なんですかね、皆さん知ってます？僕なんかよく分かんないんですよね。キャバクラとガールズバーの違いはなんとなく分かるんですけどね、まあ、キャバクラというのはお客さんの横に女性がつくんですよね。でガールズバーというのはカウンター越しに、昔なんかスナックって言ってたみたいな、そんな感じですよね。ガールズバーっていうのは、ね、僕あんまり行ったことないんでよくわからないんですけどね。ラウンジって何なんですかね。キャバクラとはちょっと違う感じなのかな、ちょっと高級なんですかね、わかりません。まあ問題なのはですね、生活保護を受給している間は一生懸命働くというレベルの仕事はできないはずなんですよね。まあ、そもそも一生懸命働けることができる、つまりフルで働ける状態なら生活保護は受けられませんしね。受けていたとしてもバレれば完全打ち切りになりますよね。どうなんでしょうかね。ラウンジで働いていたら普通いくらぐらい稼げるんでしょうかね。このことも気にかかりますよね。僕はあまりそういうところ知らないので、まあ、行かないからね、あるいはラウンジ上に知り合いがいるとかもないので本当によくわからないんですけどね。友人に聞いた話ではですね、だいたい月にまあ 40-50万からね100万程度稼いでる人が結構多いんじゃないかという話なんですよね。まあ、そうだとするとかなり高級ですよね。そもそも生活保護の給付条件というのがあるはずなんですよね。だからそんなお金を稼いでたらもちろん給付されませんしね。まあ、例えば体がどうしても健康上の問題があるということで働けないとかですね、まあ、特別な事情というのがないと生活保護というのは受けられないはずなんですよ。身内に、まあ、結構お金持ちがいたりしたら本当は受けられないはずなんですけどね。まあ若くてね、健康にも大きな問題はなさそうですしね、なぜ生活保護を受給できることになったのかということが不思議ですよね。夜ラウンジで働けるぐらいの人だったらね、夜結構働くときついんですよね。だからそういう仕事ができるぐらいの人がですね、まあ、生活保護が受けられるというのはもうおかしいですよね。まあいずれにしてもね、給付理由がどのようになってたのかは分かりませんけど、生活保護をもらいながらラウンジ勤務をやってたってことになると完全に生活保護を不正受給という違法行為になるんじゃないでしょうか。日刊スポーツの記事にはその後こう書かれています。これに玉木氏が高橋氏の投稿、つまりね出馬を断念させられた理由はラウンジで働いていた過去があるからですというね、そういう投稿をリポストする形で、国民民主党はラウンジ勤めのみを理由に立候補の断念を求めるようなことは決してありませんと反論するなど SNS 上での対立が続いていたということですね。まあ、その後ちょっと略しますけど、翌日ですね記者会見が行われたんですね。その記者会見の模様をまあ報道した2月26日の日刊スポーツの記事を読んでみたいと思います。ラウンジ勤務は理由ではない。高橋真理氏の公認取り消しで国民民主が説明、衆院東京15区補選というタイトルですね。国民民主党は2月26日国会内で会見し、高橋真理氏27歳の公認内定取り消しについて経緯を説明した。浜野義文選対委員長は東京都連より本人に聞き取り調査を行ったところ、本人が発言した過去の行為の中に党として看過できない、法令違反に該当する可能性がある行為があったと述べたということですね。看過できない、法令違反って何なんでしょうね。まあそこが肝心なところなんですけどね。まあどういう経緯でこれが分かったのか、つまり調査をして分かったのか、つまり身辺調査をして分かったのか、あるいは誰かの垂れ込みがあったのかね、この辺もちょっと知りたいところですね。記事はこう書かれています。しかし看過できない、法令違反に該当する可能性がある行為の内容については、本人のプライバシーを理由に一貫して明かさなかった。法令がどんな内容に当たるかについてなども答えなかったということはね、この記者会見はほとんど実質的な意味は、まあ、なかったということになりますよね。この内容だけならこれまで玉木代表が投稿していた内容から一歩も出ていませんからね。次を見ますと、ネット上には高橋氏の過去のラウンジ勤務中の生活保護の不正受給の可能性を指摘する声も上がり、高橋氏は自身の SNS でそれを否定している。浜野氏はそのことも含めてお答えを控えると述べ、言えないというか申し上げるべきでないと判断
という答えを繰り返し、否定も肯定もしなかった、肯定もしなかった、否定もしなかったということですね。まあこの記事にあるようにね、高橋さんの X での反論も紹介しておきたいと思います。すでに本人は削除しているようなんですけどね、まあネットにはスクショが出回ってますよ。まあこれもケストフェールですよね。こういう画像です。生活保護を受給しながらラウンジ勤務をしていたらというのは事実と異なります。もう一回言いますね。生活保護を受給しながらラウンジ勤務をしていたらというのは事実と異なります。え、自分でもこう言ってたじゃないですかね政界を引退するためしばらくこのアカウント SNS を休止します。最後に政界を引退するため、最後にこのような形になって申し訳ありません。応援いただいた方々誠にありがとうございましたということですよね。まあ、この投稿によれば高橋さんは生活保護を受給しながらラウンジ勤務をしていたらというのは事実と異なりますと明確に否定していますよね。ただここでは明確に否定していますけれども変ですよね。特に残念なのはね、どのように事実と異なっているのかが書かれていないということなんですね。例えば僕だったら生活保護を受給していた時期は2000何年から2000何年までで、ラウンジ勤務はその直後の2000何年から2000何年まででしたとかね、証明する資料とともにもちろんプライバシーに関する情報は伏せてね、まあ、反論しますけどね。高橋さんはなぜそれができなかったんでしょうかね。ヤフコメなどのネット上にはいろんな書き込みがありましたね。全体的な傾向としてはやはり高橋真理さんに批判的なコメントが多かったような気がしますね。いくつか紹介しておきます。カズさんという方ですね、まあ、ちょっと最初省きますけども、去年も確か熊本の選挙で銀座のクラブのママが出馬していたと思うけど、それを考えたらラウンジは公認の可否に影響することはないという玉木の主張は信憑性がある、奨学金の返済のためのラウンジ勤務と生活保護の時期が重なっていたのか本当に重なってないのか現時点では分からず調査を進めないといけない、時間的余裕があれば公認を取り消すことなく先送りにして白なら出馬、黒なら取り消しにすればよかったけど、今回は補欠選挙の公示日まで時間もないから新たに候補を擁立するのか他党の候補を支援するのか判断するためにも曖昧な状態でも取り消すのは仕方のない判断だったと思う、むしろ高橋が先行して勝手に理由を想像して発信したことの方が問題で自己顕示欲と承認欲求の強さが出てしまったと。なるほど、結構深い読みですよね。まあそうかもしれないなと思いますよね。それからこれカムさんですかね。現職が政治家なら引退という表現でもいいけど、まだ政界入りしていないのに引退って、記事を読んでも現役の政治家ではないし、政界入り断念なら見出しも成立するけど…点々で、この後ちょっとマスコミ批判してますけども、まあそういえば政界引退の表現についてはね、もう朝8で百田直樹さんも同じようなツッコミを入れてましたよ。まだ政界にも入っていないのに政界引退って変やな、政界引退ってなんやねんみたいなことを言ってましたね。大釈迦ラッシュさん、このように書いてます。たまたま夜中に X の騒動をリアルタイムで見ていた。高橋氏のポストを遡ったら前日の日中までに何かがあって、その後にこの日に予定されていた街頭演説の中止をポスト、そこから10時間以上経ってラウンジ勤めの履歴を理由に立候補断念を促されたとポスト、いろいろ腹に据えかねることがあったにせよ即時対応が難しい深夜2時ごろに書くことかなと思っていたら案の定憶測でいろいろと書かれ始め、それに玉木氏が片っ端から後ほど事情説明するとコメント、さてどうなることやらと思っていたら開けて泣きながら自撮りの動画が公開されて…と自ら職法行為が疑われても仕方がない過去をとうとうと説明というふうに書いてますね。職法行為というのはこの場合ですね、具体的にはおそらくね、一時期生活保護を受けお金に困っていた時があります、その時期にラウンジというお店で一生懸命働いた、つまり生活保護の不正受給が疑われるってことなんでしょうね。自分で仕掛けておきながら切り札的に出した動画で自白しちゃって、最後は政界引退というオチのコント、
この間わずか18時間余り笑い、玉城氏の睡眠時間を強烈に削っただけの結果でしたね、というコメントを出してるんですね。まあ、そういえば X にも、本当は自分に問題があったからこういうことになったのに涙を流して被害者ポジションを取るような人が政治家にならなくてよかったみたいなね、高橋氏に非常に批判的な書き込みが散見されました。あまり擁護する書き込みは見なかったんですよね。ところでこの件に関して国民民主党の玉木代表が重要なコメントを X にアップしているのでちょっと紹介しておきたいと思います。玉木雄一郎、2月26日ですね。ちょっと前段は省いて抜粋しますね。法令違反の可能性のある具体的行為については本人がすでに知人となっていること、また今後場合によっては行政上刑事上の責任を問われる可能性も否定できないことから、これ重要ですね、もう一回言いますね。行政上刑事上の責任を問われる可能性も否定できないことから、我が党から本人に不利になる可能性のあるコメントは差し控えるべきと判断しました。ご理解くださいということですね。行政上刑事上の責任を問われる可能性も否定できないという表現は、ね、非常に重いですよね。この言葉からはやはり生活保護不正受給の疑いが強いと見るべきかもしれませんね。どうなんでしょうか。まあ、特に今の世の中、政治と金の問題で政治不信が広がっている中、金の問題で叩かれるような候補者を出してしまったら国民民主党としてはかなりのイメージダウンになって、今後他の選挙区にも甚大な影響が及ぶかもしれませんからね。まあ、今回国民民主党としても相当慎重にならざるを得なかったということなんでしょうね。日刊スポーツの記事に戻るとね、その後国民民主党側のコメントとしてこう書かれています。候補者選考の経緯について身体検査が甘いと言われるのはおっしゃる通り、15区の皆様にご迷惑をかけたことを心からお詫びしたいと述べたとね。本当に候補者の身体検査ってどうなってるんでしょうね。曲がりなりにもですよ、高等の候補者の選定ですからね、最終選考に、まあ、残った人ぐらいに対してはね、まあ、更新証みたいなところを使ってきっちり調査しないといけないんじゃないでしょうかね。それともね、やってたけど選挙の時期が迫っているので時間が足りず、まあ、調査結果が出るのが間に合わなくなってしまったということなんでしょうかね。っていうか、そもそも更新書のようなところを使って身辺調査をしてはいけないという決まりがあるのかもしれないし、また法的にはともかく倫理的にそんなことをすべきでないという規範のようなものがあるのかもしれないんですけどね。まあ、いずれにしても国民民主党の失態は否定できませんよね。記事の続きを読むと、河合孝典東京都連選対委員長は育てるつもりで対応したがこういうことが起きたのは残念、擁立しようとした方が結果的にこういうことになり、若い方で本人のメンタルのこともあり心配していると述べたということなんですね。ところで昨日の朝8では有本香里さんがこの点に関して次のような趣旨のコメントをしたので紹介しておきます。若くて見目麗しい女性は選挙に通りやすいとされていて、政党側も議席が欲しいからそういう人を公認しがちなんだけど、国会議員の仕事はそんな甘いものではありません。本来国を動かすことはとても大変な仕事なんです。自分が議員になってお国のために何ができるのか、何をしたいのかということを明確に言える人じゃないとダメでしょう、的なことを、ね、おっしゃってたんですよね。まさにその通りですよね。政党も有権者もこのあたりはしっかりと反省しなければなりませんね。ただ一緒に出演してた百田直樹さんはね、今いる国会議員もそんなことを考えている人はほとんどおらんでと、ほとんど次の選挙に受かることしか考えてへんのちゃうかみたいな、まあ、そういうツッコミを入れてましたけどね。まさにそれも当たってるんですよね。せっせと裏金作りとかに邁進してですね、なんとか選挙に通って今の特権的地位を維持しながら、まあ、いろんな利権を漁るだけの議員がかなり多いんじゃないでしょうかね。まあ、いずれにしてもね、このあたりの話は本当に重要なんですよね。政党側も有権者である、まあ、我々国民もですね、もっと候補者の若さとか性別とかばかりではなくて、志の高さとかね、能力、知識、見識、人柄、意欲などをしっかり見極めて候補者にするなり投票するなりしないと、過業化した2世3世4世議員と、まあ、議決用の数合わせ要員としてのロボット議員ばかりでは日本の政治が良くなるはずがありませんよね。ところで東京15区での選挙の話ですけども、
国民民主党は今後の同地区における公認候補擁立は白紙としています。すでに東京15区の補選にはですね、日本維新の会は金沢由衣氏33歳、共産党は小堤東氏34歳の名前が挙がっていますよね。また立憲民主党は須藤元気さん45歳の名前が挙がったり沈んだりしてますけどまあ要は未定のようですね。自民党に関しては独自候補を出すかどうかについて態度を保留している状態と言われてますよ。ということはですね、僕はね、例の緑のおばさま、ね、小池百合子さんが無所属で殴り込んでくる可能性が濃厚になりつつあるんじゃないかと見てるんですね。そして日本保守党はもう間もなく候補者を発表することになっていますけれども、僕は個人的な希望としては以前もお話ししたように平井浩二さんあたりが出てくるといいなと思いますしね、国民民主党にはね、もう公認候補を出さずに党利党略ではなくて対処交渉、天下国家の観点から政策や理念が近い日本保守党の候補を応援するようにしてほしいなと強く願っています。そしてね、東京都知事選に関してはね、有本さんとなんと橋下徹さんが激突する可能性がささやかれ始めてるんですよ。まあ、明日この点についてはじっくりお話したいと思いますので、よかったらぜひまたね、ご視聴のほどよろしくお願いいたします。あなたはどうお考えでしょうか。ではまた Good luck。 チャンネル登録をよろしくお願いします。